げたと思います。ジミさん、フェイスブック上げたら上げましたよ。上がってないですか？フェイスブビジネス天国沖縄。この番組はこれから沖縄でビジネスを頑張りたい人、起業したい人のために沖縄でビジネス展開している人たちにインタビューをし、その秘訣を聞くだけでなく、仕事をしながら子育てをするためのコツについての情報を提供する番組です。お相手は子供を親の価値観でいい悪いの判断をしない子育て法を受け止める子育て提唱者新保吉也でお送りいたします。番組ではメッセージをお待ちしております。メールアドレスは761@fmkoza.jp 761@fmkoza.jp、 ファックスは098-934-8653 098-934-8653 までお願いします。また FM コザではユーストリームで映像と音声を配信しています。 FM コザのホームページから見ることもできますので、そちらもお楽しみください。 Twitter も連動しているのでたくさんツイートしてみてください。よろしくお願いします。この番組は清武材木店、和洋菓子店福屋、モノスタイル、ハッピーシーサー、デリフォトマルリ、タサトファームの提供でお送りいたします。
ビジネス天国沖縄、今週もスタートいたしましたけれども、ラジオの前の皆さんはどんなね素敵な1週間をお過ごしだったんでしょうか。きっとねこの1週間も、ね、素敵な1週間だったんじゃないかなというふうに思います。僕さっき気づいたんですけど、今日祝日なんですね。普通の月曜日だと思ってFM 小山に向かってたんですけど、ライカム渋滞、まさかのライカム渋滞で遅刻するかとね思ってしまいましたね。ちょっとね油断してましたね。はい、さあそんなわけで、今週もですね素敵なゲストの方お招きしておりますので、では早速自己紹介からお願いしたいと思いますので行ってみましょう。どうぞ。はい、どうもはじめまして、うるま市あげなの方でですね、和洋菓子の店福屋を、営業、経営させてもらっています。こちらのスポンサーもさせていただきています、はい、佐久本浩一郎と申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあそして今日はお隣に、はい、これまた見慣れた顔の方、はい、またまたですね。最近僕ラジオやってるんですけど、僕はほとんど出ないんですって言ってるんですが、結構出始めてるので、はい、ちょっと撤回しないといけないなと思ってます。はい、新雑です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、はい、というわけでこの番組のスポンサーでもね、いらっしゃいます佐久本さんなんですけれども、はい、僕お会いするのは2回目なんですけど、そうですね、はい、なので今日はほとんど新雑さんがやってくれるということでですね。はい、そうです、はい、僕がやります。はい、そうそうそう、なのでほとんどお任せしようかと思ってるぐらいなんです。僕はこっちのね機械ね、ミキサーっていうんですかね、そっちをねメインで今日はいじる係で、喋るのはもう新雑の係みたいな感じで、はい、任せてください。はい、はい、行こうかななんて感じなんですけども、じゃあここにねさっきねこんな感じで進めますよっていうねまあ、さらっと見せていただいた程度なので、まあ、全部流れは新雑さんがね今日は把握しているので、そのまま新雑さんにここからお願いして、僕は適当に相槌を入れる係に移りたいと思います。いきなりスタートから振るんですよ。、はい、いやじゃあ最初だけでもやりましょうか。はい、じゃあそもそもこれ福屋って創業どれくらいのお店になるんですか。そうですね、祖母の代から始めてまして、うん、昭和27年、戦後間もない時ですかね、うん、そこからのスタート で次に僕のお父さんである、はい、佐久本誠一といいますが、彼が、2代目をやって、まあ、和菓子がもともとおじいちゃんの代からあったんですけど、そのお父さんの代で洋菓子を始めて、はい、それから5年か6年ぐらい前にですね、僕に事業を譲って、僕が今3代目ということで、うん、はい、まあ、今年で63年目に、ね、創業になってます。すごい、創業61年、すごいですね。あ、63年か、すごいすごい。自分で実際にそのお店を継ぐって、はい、なんか決めたきっかけみたいなのってありますか。いや、特にはですね、うん、なかったんですけど、うん、もともと僕ちょっと大学を行かさせてもらってまして、はい、その大学卒業した時にですね、みんながもう3年とか4年生の時くらいから就職活動を始めるんですけど、うん、僕は実際そういったものを全くやらなくて、うん、なぜかというと雇われるっていう感覚が全くなかったんですね、はいはい、やっぱり親を見てたせいもありまして、やっぱり何かやるんだったら自分で事業を起こしてっていう部分をずっと焦点に当ててやってたので、うん、もう本当に卒業してすぐ沖縄帰ってきて、それからもうビジネスをちょっとスタートしたっていう感じではあるんですけど、うん、はい、そうなんだ。もともとその、まあ、お家が、まあ、和菓子だったり洋菓子を取り扱ってるじゃないですか、はい、そういうお菓子作りっていうのは好きだったんですか。まあぶっちゃけですね、うん、クッキーの匂いとか、はい、甘い匂いすると、うん、気分が悪くなる、いうレベルでちょっと63年もね、そうなんですか、はい、携わってないぐらいでした、本当に意外な、うん、そうだったんですね。それが今ではまあオーナーとしてもう実際に製造に加わることもあるんですか。そうですね、製造からですね、うん、商品こういった次の商品のプロデュースっていうか、まあ、企画立案とか、うんうんうん、そしてお客様が、まあ、買い物しやすいように、うん、そういったものの、設備っていうんですかね、決済システムの設備とか、うん、そういったものを導入して、
全く、ね、お父さんの代とは違う、ビジネスのやり方、新しい、うん、もちろん古いものを大切にするんですが、新しいやり方も一緒に取り入れて、ね、うん、やっていますね。なるほど、なんかイメージとしてはアナログからデジタルに行ったような、そんな そんな感じ、はい、新旧ともに、うん、イメージで、はい、その後は、まあ、両方のいいところを、はい、うまいことこう合わせて、はい、やり始めてみて、はい、そんな感じなんですね、はい、そっか、びっくりした。あの、僕名刺をいただいたことがあって、なんか、はい、何でしたっけ、なんかあんこかなんか混ぜてるじゃないですか。あ、それですね、実はぜんざいなんですよ。ぜんざいなんです。あれ、あの絵を見たから絶対お菓子通勤ぜんざいですごい有名なんですよ。あ、そうなんですね、はい、あのうるま市で知らない人多分いないと思います。へえ、はい、おかげさまで、はい、もうすごい有名ですね、うるま市では。そうなんだ。なんかあれ、お菓子だけでした、お菓子っていうか、そういうお菓子だけでしたっけ。なんか、あ、ケーキとかですね、あの和洋菓子、あと惣菜もやってますね。そうはい、で砂糖天ぷら、うん、あれ もう、ね、沖縄では欠かせない、ね、おやつの一つなので、うんうんうん、それを お父さんの代から始めて、はい、うーん、そうですね、すごいですね。なんかそこに行けば、あの変な話、お昼ご飯からおやつから夕飯、そしてデザートまで揃いそうな、そうですね、勢いですね。はい、そうですね、おはようからおやすみまで。いいですね、どっかで聞いたことあるどっかで聞いたことありますね。そっかそっか、じゃあそんなことをこう今やられてるという、はい、そんな作本さんですけども。そうなんですよ、あの、まあ、この福屋の代表ということで、あの3代目、僕もあの、まあ、結構前から知っているんですけど、彼は、うん、あのまた最近久しぶりに再会してですね、あのこういったあの63年続く、うんうん、あのケーキ屋のですね、代表してるって知らなくてですね、まあ、実は名刺の依頼からフェイスブックで僕を久しぶりに見かけてですね、はい、あの連絡来て、はい、あの名刺作りたいということで、まあ、打ち合わせの中でいろいろ聞いていったら、彼はあのこうあの老舗のですね、代表をしてるんですけども、あの過去が結構面白いこう経験をしてきててですね、まあまあ大学卒業して、まあ、それいろいろあのさっきも言ってたんですけど、まあ、雇われたくないということで、まあ、自分でやりたい、もう根っかの商売にですね、あの親もみんなそうなんで、やっぱりこう DNA だと思うんですけど、まあ、いろいろ面白いことやってきてるんですね。まあ、そのあたりも本人の口からちょっとお願いしたいんですけども面白いことやってきてる。そうなんですよ。大学をまあ卒業してすぐなんですけど、まず友達と何かやりたいという話の中で、じゃあ移動パーラーをやったらどうかっていう。移動パーラー、はい、移動ですね、うん、移動車を改造して、そこをもう一つの店舗みたいな感じで、うん、移動していろんなところに行けるようにしたんですね、うん、そしてその移動パーラーの方でですね、まあ平均、まあね、ちょっといやらしい話なんですけど、1万円から日給3万円ぐらいのですね、うん、間でですね、コンスタントに稼ぐようになってからですね、うん、そしたらもうあっという間にこのサラリーマンの月収をちょっと超えちゃって、はい、これは儲かるなと思って、うん、でそのビジネスを始めて大体1年ぐらい経った後ですね、うん、すぐもう、まあ、じゃあ店舗を構えようということで、移動パーラーの方はもうやめてすぐ店舗を構えて、はいはい、それが運よくですね、あの高校のですね、前でですね、当たってうん、それもですね、また、はい、また1から 3万円の間ぐらいで、はい、もうコンスタントに入ってくるもんですから、もう毎日豪遊ですよ飲みに行ったりとか、そうそうそう、稼いでは使って、稼いでは使っていい循環ですよね、はい、いや悪い循環ですよそうですか、そうですね、まあね、若いっていうのもありますもんね、もう金持ってたら飲みに行きますよね。そうですね、うん、もう毎日飲んでましたね、はい、でも彼はまあ一般的なこうセオリーの就職とかではなくて、うん、まあ、自分でこう屋台をやって移動系でビジネスを起こしてっていうことで、まあ、いろいろ聞いてて僕思ったのが、あ、結構すごい面白いビジネスだなと思ったんですよね、うん、要は収入がまず普通に、まあ、沖縄だと大体20万ぐらいですかね、大体、うん、僕も勤めてる頃多分それぐらいだったと思うんですけど、うんうん、まあ、それよりもでもはるかに収入を超えてるっていう、ね、まずそれでまず、まあ、興味が出たっていうのと、あと、まあ、そのビジネスからでですね、いいなと思ったのが、まあ、場所が、まあ、移動系なので、うん、好きなところに
行けるっていうメリットと、うん、あと逆にですねビジネス的に言うと人が集まってるところに自分が行くことができるっていう、うん、あのビジネス的な観点から見るとすごく面白いビジネスだなと思いましたね。あと時間的にもあの自由じゃないですか、うん、営業時間も自分で決めてますからあこれは面白いなと思ってで実際こうそこそここれであの収入を上げたっていう実績も経験もあるので、うん、まあねそれはちょっといろいろ話していく中でちょっとねどうぞどうぞすごい振り方それでですね、まあ、新しいそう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 なんですビジネスをちょっと始めまして、まあ、沖縄でちょっと初になるかもしれないんですけど、うん、まあ、移動系のコンサルタントを、ね、今回、まあ、新達さんのプロデュースもありまして、はい、あの始めることになったんですね。移動系のお店のコンサルタント。そう、コンサルタント。このビジネスのですね、このなんていうんですかね、レパートリーが半端なく無限、ほぼ無限にあるんですね。なぜかといえば今現状の店舗さんがありますよね、うん、まあ、旅行会社とか、うん、いろんなオフィスとかいろいろありますよね、うん、そういったものを全てですねただ移動に変えていく、それだけでもビジネスは成り立つんですけど、さらにプラスアルファで今まで移動でできなかったもの、もしくはされていなかったものを移動で対応することによって大きなビジネスチャンスがまた入ってくるんじゃないかと思ってですね、この移動系コンサルタントをですね、今回ビジネス指導者ということで進めている今段階であります。そうなんです。僕あの名刺の打ち合わせの時にいろいろ聞くじゃないですか。はいはいはい、はい、本人その、聞いてもないのに過去の話いっぱいしてくる、くるわけですよ。で僕はすごい興味が出て、うん、いやこれすごい面白い、これ絶対ビジネスになるっていうのを、まあ、思ってですね、あのずっと言ってたんですけど、うん、まあ、本人はあの、まあ、当たり前にやってきたことなのでそれが売りだとか、すごいことだとか得意なことだと思ってないんですよ、うん、ずっと当たり前にやってきたことなん でずっと言ってですね、あこれビジネスになるって言い始めたの、言い続けて多分半年とか半年以上経って本人が気づいたんですよと、はい、いろいろやってたんですけど、あの他のもいいけど絶対これの一番可能性あるから、いやこれやった方がいいよってずっと半年言い続けて、半年後やっと気づいて動き出します。そうなんです、はい、あのやっぱり第三者の言葉っていうのは強いですね。でも要は半年間言われ続けてたわけじゃないですか、はい、半年前はあんまりこう嫌って感じだったんですか。もういや、もうピンと来ないっていうか、あのいろんなのビジネスっていうのがもう朝から晩までこの寝る寸前までですよ、あのビジネスのことを考えてるんです、うんうん、ポクッと行くまで、はい、その中でいろいろやっぱりねストックされていく、まあ、ブログのようなもんですよ、うんうん、新しく、ね、記事をアップしたらもうどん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 下に行って、うんうん、ちょっと下の方は忘れられると、うん、それが移動系がちょっと忘れられて、うん、それをね新雑さんがもう毎回毎回呪文のように、うん、読むんですよ、はい、なるほどなるほど。でじゃあそれをよしやろうっていうふうに決めたきっかけみたいなのって何かありますか。もうじゃあやりましょうっていうふうになったものって何か、ね、今考えると今考えると何かありますか。やっぱり新雑さんと打ち合わせしている中でですね、うん、もうボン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 アイデアが出てくるんですね。うんうん、あ自分の中で、はい、うん、もうアイデアが出てきた瞬間にチャリンチャリンチャリンって聞こえるんですよいい音ですよねそれね。なるほどね、はい、本当あれ聞こえるんですよね本当にね本当に本当に嘘みたいだけど本当に、うん、はい、それがもうきっかけの一つではありますね。うん、はい、そうですか。でもそうですね、別にひょっとしたら今回はね佐久本さん、はい、まあ半年で、はい、まあ、それにあこれはビジネスになるって気づいたから半年で、うん、要は動くことになったわけですけども、はい、人によっては1年かかるかもしれないし、ね、5年かかるかもしれないし、うん、10年かかってやっと気づくって人もいるかもしれないわけですよ ね、うん、きっとね。それはやっぱね、あそれ今だっていうふうにこうなんていうんだろう、一歩踏み出すってすごい勇気がいると思うんですけど、はい、今までの経験もやっぱりなんだろう、すぐ思いついたらあこれいけると思ったらすぐパッとこうスタートダッシュが切れるような感じなんですか。そうですね、どっちかといえば、うん、迷ったら GO っていう、迷ったら GO、 星野監督がですね、うん、迷ったらもうどっちかだったらやった方がいいっていうように何かのテレビで言ってたんですね、うん、それを聞いてからはもう迷ったらもう迷った時点でほぼもう決まってるんですよ自分の。なるほどね
そこでうなずいてます。めちゃくちゃうなずいてます。女性は多分あれなんですけど、この迷っててもやっぱり聞くんですよ、同意が欲しいから。あ、なるほどね。女性よくあるじゃないですか、うん、この服とこの服どっちがいい、うんうん、こっちって言ったら、あ、これじゃないよ、私の意向なんじゃない、じゃあこっちにしろよって言いたくなるんですけど、でも決まってるんですよ。そう、もうてか迷ったら GO っていう。で、何でもやっぱりやってみないと、ね、後悔しちゃう。やって後悔するのとやらないで後悔するのとじゃあどっちがいいのって考えた時に、やっぱりやってから実際ね、いろいろ経験して後悔した方がまだね、例えばそれでお金を使ったとしても、まあ教科書代だと思えば、もうそれだけでねプラスになってるので、はい、もうそういうスタンスでも毎回毎回ビジネスはやってますね。いいですね。迷ったらどう、迷ったらこう、素晴らしい。いや、そういった感じで相談来る方結構いるんですよ。まあ、僕は仕事的にそうじゃないですか、そういう仕事をしているんで。でもですね、そういう人たちっていうのはもう背中押されに来てるんですよ。もうやるって決まってるんですよ、うん、決まってて背中押されに来てるので、もう僕は分かったんですよ、もうこう話してるないこの雰囲気で、うん、あ、もう決めてるなと。なのでその場で予約しました。セミナーやろうと、もうその場で予約しました、会場を。はい、そうですね、そうです、もう決まってるんで時間もったいないですよ、こう先延ばししたりとかするのもったいない。もうその場で全部段取りして決めて、もう設計図も作って、こういう段階でこうやってやっていきましょうって決めて、もう予約して、だから来月、8月の9日ですね、日曜日になるんですが、まあ自分 の, お店を構えているうるま市の方の、はい、うるみんという場所があるんですけど、そこのですね第一会議室の方で、まあ時間は1時半からに、会場になるんですけど、そこで、ビジネスのこの移動系の話を、まあ、やっていこうと思ってまして、はい、やっぱりね、移動系っていうのは副業的なものにね、どうしても捉えがちなんですけど、本腰を入れれば入れるほどですね、やっぱりがっつり稼げると。で、収入もですね、サラリーマン、普通のサラリーマンの年、月収の、まあ、下手すれば倍、多い時でも3倍ぐらいいけるぐらいの、やっぱり展開が見込めると、で、さらに、場所っていうのも自分で選んで、ね、いけると、やっぱり店舗ってやっぱどうしてもこの受け側、待っていないといけないじゃないですか、しかし移動系は人がいるところ、例えば祭りがあると言ったら、その祭りの会場に行けばいいんですよ、そしたらお客さんはいますよね、待つ必要がない、もう攻撃型なんですよ。で、そういった部分で、移動系の話とか、ね、あともう 時間ですね、時間の自由が、まあ、効くと、例えばもう売り切れたと、もう朝から頑張って12時1時に売り切れたと、じゃあ店開けとくのかって言ったらじゃないんですよ。終わったらまたそこら辺ね、ブラブラしてもいいですし、何かビジネスがないかなってね、なんだろう、リサーチしたりとか、ね、海に行って泳いだりとか、そういった自由な時間が持てるっていう部分もあって、はい、本当に今からですね、起業したいとか人にはもう本当におすすめですね、この一つの手段としてね、はい、そうなんです。本当にこう独立したいっていう方もそうですし、あと副業、副業で例えば週末だけとか、夜だけとか、逆に朝だけとか、そういうのもできますし、まあ、学生さんであればその今後の、就職する選択肢の一つにもなるのかなとか、まあ、いろんな方に、まあ、あと定年された後に、例えばこうビジネスをやりたい、何かしたいっていう方も、まあこれまでの技術をまあ移動系にするのもありますし、まあまあこれから勉強してそれをやるっていうことも実はできて、でそれ彼が強いのはですね、こう創業63年の伝統の蓄積があるんですよね。そうですね、そのノウハウ、ノウハウ、まあ実際やってますし、料理に関するノウハウとか、あと一番僕強いなと思ったのが、その63年の中で培ってきたつながりとか人脈がある。それは対業者でもあれば、対その同業者とか、こういろんなところの60年間の人脈っていうのがあるんですよね。その辺をちょっと聞きたいんですよ。そうですか。業者もそうなんですよね。単純にこう
行くのと、うん、まあ、その作物さんを通すのではもう全然変わってくるので。あ、そうですね。そうです。もう長年のこう信用とか、あの付き合いとか、うん、そういったのがあるので、もうその辺も全部僕はあの彼にとっての強みだと思ってるんですよね。そうですね、はい、確かにこのやっぱり63年やってたらですね、業者とのつながりがやっぱり普通の今からビジネスやりますっていう方とはやっぱ違うんですね、うんうんうん、極端に言えばもう、ね、新しい新規でビジネスをやる方に200円で下ろすものを、うちは50円で取れたりとか、うん、それぐらいの大差が出てしまう。やっぱり原価が抑えれば抑えれるほど、こちらも商品を安くて売れると、うんうん、っていう部分もありまして、やっぱりこの業者とのつながりっていうのは、うん、うちならではのやっぱ強みだと本当に思ってます。うん、でさらに料理とか、そういったノウハウですね、うんうん、ぶっちゃけですけど、はあ、料理、させたらですね、多分うるま市内では、うん、一番じゃないかなっていうぐらいの、ノウハウを持ってます、うんうん、はい、でさらにぜんざいとか砂糖天ぷらに関しても、うちでしかできないことをやってますので、うん、砂糖天ぷらもですね、普通に何て言うんですかね、売られているものよりも、うん、やっぱり美味しくできるので、それを使った移動系もできますし、ね、さらに、ぜんざいに関しても移動系で、僕らの方から取るっていうことも可能になるっていうシステムを今、構築しているところですね。そうです。まあ、ゼロから始めようと思ったらこう商品開発したりとか、そのやっぱりこう仕入れ的なものとか準備するものいっぱいあると思うんですけど、あとは許可制のものがあるじゃないですか。許可を取らないといけないものとか、そういうのもまあビジネスやってたらそうじゃないですか。保健所にじゃあどうやって申請していいのかとか、そうなんですよね、どうやって許可取っていいのかっていう部分もあるので、まあその部分も全て彼は全部熟知しているので、そのあたりのフォローも含めて、うん、もう丸々任せてもらった方が多分早いと思います、一からやるよりは。もうこれが分かんないと思ったらその時に聞けば、もうこれこんなだよっていう答えを持ってます。もう教科書と思えば大丈夫です。なるほどね、はい、そうかそうか。もうゼロから、これどうしたらいいんだろうって調べて、こんなしてあんなしてってやってっていう時間をかけるよりも、うん、もう知ってる人に直接聞いた方がもう短縮ですよね。短くなる、経費だけじゃなくて時間的な短縮、あと余計なストレスがいらないですよね、うんうん、全部やってもらうと。でその分そこにかかるストレスをビジネスがどううまくいくかっていうところに使った方がいいと思いますね、うん、そうなんですね。だから時間かければかけるほど人ってやっぱテンション下がっちゃうんですよ、うん、最初は俺やったろうぜって準備進めていくんですよ、うんうんうん、でも1週間になってたらやっぱり半分ぐらいになってますよそんなもんで、やっぱり火がついた時にどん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 巻き組んでいかないといけないので、うん、それに集中してもらう、うん、じゃあこんな系のビジネスをやりたいと、ね、投げてもらえば、じゃあこっちが考えますと。その後はもうスタートダッシュですよ、うん、スタートダッシュ。そういった感じでどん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 、ね、うん、自分のアイデアとかやりたいことっていうものを、ね、僕の方に投げてもらえば、うん、それを移動でじゃあどうやって展開していけるのかっていう部分で、うん、アドバイス、ね、できると思いますね、うん、そうですね。だからこの移動系のビジネスっていうのはまずリスクが他のビジネスに比べると少ないのかなっていう実感と、あとストレス的なものも多分他のビジネスに関しては少ないんじゃないかなと思うんですよね、うんうん、だからそのローリスクでローストレスで、これでぶっちゃけですけど、何億稼ぐとかはないかもしれないですけど、でもそこそこ、サラリーマンの2倍3倍ぐらい稼げてストレスもあんまなくて、であればこれはこれですごい可能性があるんじゃないかな。その移動系なので時間も自由ってことだったので、空いてる時間にまた他の副業をしたりとか、そうですね、他の趣味とかに時間を使ったりとかってはできるので、僕はビジネスだけではなくてこう生活する上でもすごい可能性を秘めてるんじゃないかなっていう感じですね。そうですね、それ僕半年間言い続けてますありがとうございますいやもっと言い続けてると思いますね僕は、はい、確かにそうですね、はい、半年間こう温め続けてきたものをついに公開する。そうです、もう最後僕設計図作ってですね、大きいこうだからこうやってこうやってこうだからこっからお客さん呼んでこうですって作って見せたんですよ、こうやって、
これすぐビジネスになるからって言ったら、うん、あのだんだんですね、うん、である日突然なんか火がついて、うん、じゃあもうこれあのノウハウを伝える講演会しようということで、まあ、来月、うん、まあ、第1回目なんですけどね、僕自身も楽しみにしてますね、はい、だからそのいろんな方にあのすごいチャンスになるんじゃないかなと思ってますね、うんうんうん、そうですね、本当に楽しい展開になりそうです。その辺の話は、ね、後半の告知の部分でもうちょっと、ね、掘り下げていければなと思いますのでね、はい、ぜひまた僕もその時にちょっと聞いてみたいなと思ったことがちょこっとずつ出てきたので、ね、はいはい、うん、その時にちょっと深めさせていただければなと思います、はいはい、では一旦ここで CM に行こうかなと思いますね、はいはい、子育てされてどうしたっけ？誰ですか？僕ですか？はい、最近子供ですか？最近子供7日に、あ、8日に生まれました。あ、そうなんだ、もうリアルで僕は今日からですね。あ、まだだったんだ。最近生まれた、1人目が生まれたんですか？2人目なんですけど、長男が、長女と長男がいて、いいですね、一姫二太郎。まだ2位になってない。2位になってない。上の子は何歳？上の子は今年4歳 で今は0歳になって、お父さん、デジデジなんですよ。デジデジなんです。そうなんですよ。そう、知らないで。めっちゃ可愛くて。待ち受けは、そうなんです。待ち受けは、待ち受けはカメラに見せてもいいですか？それの、YouTube で流れますからね。今かわいいね。似合ってよかったね。こっちもお願いします。ちょっと聞いちゃった。こっちのカメラにも。奥さんに似てよかった、ね。保存版ここですので。缶が好きでですね。それ自分家で作ってるやつですか？あ、いいですね。自分家で作ったのをさ、おやつで渡せるみたいなさ。いいですね。あれ10秒前。ビジネス天国沖縄、今週はですね、番組の、スポンサーにも、ね、なっていただいております和洋菓子店福屋の、佐久本さんにお越しいただいておりますけれども、さあ番組後半ではですね、僕のコーナーに、ね、行きたいと思います。辛坊義也の子育てとビジネス。成功して豊かな方の多くは家族との関係がうまくいっているというわけで、このコーナーではゲストの方に家族との関係、特に子育てで大切にしていることについて、受け止める子育て提唱者、私辛坊義也がゲストの方に質問させていただきます。さらに子育てで大切にしていることをどのようにビジネスに活用することができるかも教えてもらっちゃおうというコーナーです。子育てだけでなくビジネスにも役立つノウハウをゲストの方に直接質問していきますということなんですけども、なんか最近なんかお二人目の子供が生まれたらしいですね。はい、7月の8日にですね、うん、長男が生まれてですね、はいはい、まあ、2人目なんですけど、うん、はい、まあ、上の娘は長女で、今年4歳になるんですが、うん、はい、もう長男、待望の長男が生まれてですね、はい、あと次候補が一応4代目候補が一応できてます、ね、いいですね、はい、そっかそっか。じゃあそんなね、佐久本さんに聞いてみたいんですけども、そうだな、いつもはですね、はい、あの子供との関わり方で関わってる時にね、大切にしてることを聞いてるんですけども、はいはい、なんかね、今日はそれじゃないことを聞きたいなとさっき思ってそうなんですか、うん、まあ、もちろんそれも後でね、ちょっと聞こうかなと思うんですけど、今聞きたいのはね、はい、あの要はその会社の代表としてね、こういろいろお仕事されてますし、さっき寝る直前までそのビジネスのことをね、いろいろ考えてるとかっていうことを話してたんですけども、はいはい、
子供とね過ごす時間、あ、これ僕この間フィンランドに行った時に、はい、フィンランドの家庭で学んだことの一つに家族との時間を大切にするというのがあったんですね、はい、でそれでこういう経営者の人たちって家族とかね子供と一緒に過ごす時間ってどうやって作ってるんだろうというのがちょっと今ふと思い浮かんだので、佐久本さんがどういう形でそのお仕事の合間とか、まあ、お休みの時ももちろんあるとは思うんですけれども、どういうふうに子供と過ごす時間をこう確保してどういうふうに過ごしてるかなっていうのをちょっとね聞いてみたいなと思ったんですけれども、はいはい、どんな感じでなんか時間取ったりしてますか？そうですね、まあ、長女はですね、うん、ちょっと僕にべったりでですね、うん、本当にあのなんだろう、お母さんが焼き餅を焼くぐらい、うん、あの僕に懐いちゃってて、それがですね多分あのお母さんがちょっとあの妊娠してからですね、はい、ずっとあのやっぱりあのなんだろう、ちょっと体的にあの負担がかかるということで、うん、ずっと横になっている状態があったので、はい、もうお風呂入れるもの、お風呂から食事、登園、そういったあで送り迎えですね、そういったものを全て僕が今やってたんですね、うんうん、それでその中でやっぱりこの一緒に時間が作れるもんってやっぱり朝昼、うん、朝と学校帰っていてからと夜の時間ぐらいしかないと思うんですけど、うんうん、その中ではですね、あの朝一緒に例えばあの食事を準備したりだとか、うん、で、お昼であればあの学校行ってるもんですから、その間はやっぱり会えないんですけど、帰ってきてからの送る、出迎えですかね、出迎えの時は必ず自分が行って、ちゃんと真正面あの子供の目線に膝を落として、うん、お帰りなさいってギュッてすると、うんうん、っていうのはやっぱり意識してやってますし、うん、でそれから眠る時もですね、必ず本を一冊読み聞かせて、それから、まあ、腕枕みたいな感じでやって、うん、もう寝てるんですね、はい、もうそんな感じぐらいかなと思うんですけど、あとはもう日曜日とか、うん、そういった僕がお仕事休みの時にはあの一緒にクッキーを作ったりだとか、うんうん、あのご飯の準備をしたりだとか、そういったものを、ね、意識してやるようにはしてますね。はい、そっか、もう自分からそういう時間を作るようにしてるっていう感じですかね。そうですね、はい、そっか、やっぱそれがねポイントなのかもしれないですね、うん、なかなかあのお仕事してる方ってね、その仕事を理由にね今仕事してるからっていう風に言ってちょっと子供を遠ざけたりとかする部分があったりするかもしれないんですけども、はい、そうではなくて自分が行ける時とかはもう積極的にというか、今行けると思ったらもう、ね、まさにさっきのあの迷ったらGOじゃないけれども、ね、極力やったりとか、うんうん、あと仕事でも全財の豆を一緒に分けたりとか、うん、そういった仕事も一緒にやる、できるものはですね、うんうん、させるようにはしてます、あの何でも。なるほど、それはもういいですね、やっぱり実際にあの、まあ、本物に触れるってことも大切だと思うんですけども、同じことお父さんがやってるのと私が同じことができるっていう喜びもあるだろうし、そうですね、きっとお父さんがそれを楽しんでやってるからこそ子供も一緒に、ね、やってくれるんじゃないかなっていうふうに思いますね、はい、そうですね、おかげさまで、だからもう七夕にちょうどあの保育園から帰ってきた、はい、この願いがあるじゃないですか、うんうんうん、ケーキ屋さんになりたいって書かれてたんですいいですね、ちょっと涙がちょっと切れそうで途中で変わるかもしれない、まあまあ、変わった時は変わった時でいいんですけど、うんうん、はい、もう嬉しかったですね、やっぱりそれは。そっか、うん、そうですよね、やっぱりそういう普段のその関わり方、まあ、一緒に過ごす時間が、まあ、ちょっとでもねあればすごい子供にとってはいい影響というかね、うん、ことがあるだろうし、先ほどのお迎えの時のね話でもありましたけども、そのやっぱりハグをする、スキンシップをするっていうのはすごいやっぱり 大事だと思うし、その読み聞かせの時の腕枕すごいなと思って、僕ねあのうち読み聞かせほとんどねやらないんですよ、あのうちの子が逃げちゃうっていうのがあるんですけど逃げちゃうっていうのがあるので、あんまり寝る前の読み聞かせとかねやったことないんですけど、はい、でもいいですね、そのお父さんのこの腕枕が要は娘さんにとって安心できる場所になっているっていうのがすごい素敵だなと、うん、僕は ね聞いてて思いましたね、
本当に何だろう、大人の女性みたいな発言もするんですよたまに。ちょっと目線をそらしてたら、うん、ちゃんとトットちゃんと、ま、リアンを見てって言うんですよ。どっかで聞いたセリフだけどなみたいな。っていう感じで本当にもう何だろう、この子供っていうよりも何、うんうん、だろう、この恋人っていうか、そういった感じの感覚なんですよ僕も。へえ、まあ、変な意味じゃないですけど、まあ、なんかそんな感じのこの新鮮感っていうか、この淡い恋心っていうか、うんうん、そんな感じがあるんですね。そか、要はあれですよね、その子供だけども子供として見てないというか、なんて言うんだろう、対等に見てるというか、まあ、一人の、うん、まあ、女性と言ったらあれかもしれないけども。でも、まあ、要はそういう形で、あの子供っていう扱いをしてるわけではない感じですよね。うん、そうですね、もうやりたいっていうものはほとんどやらせてますし、うんうん、なんかこのチャレンジしたいっていうものもやっぱり危険でない限り、うんうん、極力やって、実際手を切ったとか、うんうん、あの怪我したりとかっていうのもあるんですけど、うん、やっぱり子供って一回やったら分かるじゃないですか、うんうん、こんなになるよってこんなになるよって、もう1から10まで今説明を加えながらやってるんですね、うん、お風呂入れる時でも、はい、これ右足洗うよとか胸洗うよとか首洗うよとかっていうのを一つ一つだから語りかけながら、うんうん、極力も言葉を多めに使うように、あの子育てを意識して一応やってるんですね。おー、いいですね。やっぱなんだろうな、こうこういう経営者の方っていうかね、の人たちの子育ての話を聞いていくと、ほとんどの方がね、とりあえずやってみたよっていう人がすごい多いなと思って。でもそれってすごい大事なと思うし、結構なんだろう、お仕事にもね、そういう部分、まあそういう方ってやっぱりとりあえずやってみるって方がほとんどだと思うんですけど、仕事に役立たせるとしたらやっぱりもうまずやってみるとかっていう感じなんですかね。そうですね、やっぱりやらないと始まらないというか、うんうん、千里の道も一歩からっていうことのあるように、うん、やっぱり一歩踏み出さないと前に出ないみたいな、うん、まあ、ただ一歩踏み出すよりもやっぱ転ぶときは前のめりみたいな感じなんですけど、うん、僕のときは転ぶときはジャンプして前のめりみたいな感じなんです。少しでも前に。おー、そっか、なるほどね。そういう子供との時間を、まあ、どうやったら作れるかっていうか、もうむしろ自分からその時間を確保してしまい、その中で子供が やりたいということはそのまま応援するようなスタンスだし、一緒に過ごすことによって子供に対して、安心な場所になってあげるというか、そうですね、いう感じな関わり方なのかなっていうふうにね、僕は聞いてて思いました。ありがとうございます。いえいえ、はい、ありがとうございます。はい、で僕今自分の告知しようってここで思っちゃったんですけど、そう、あの今回はね、あの、うん、このコーナーの前半でも言ったようにフィンランドで学んだことからね、あのゲストの方に、家族との過ごし方についてをねちょっと質問したんですけども、僕最近あのこのフィンランドの講座が取材されてからですね、いろんな人にまたやってくださいとか、次いつやるんですかっていうご意見をいただいてですね、あの次やる予定はないので、あの誰でも参加できるメールセミナーっていうのをねつい最近作ったんですよ。でそれについてはですね、僕のあの受け止める子育てっていうブログの方に行っていただくと、そのメールセミナーがね誰でもあの受けれるようになってますんでね、興味ある方はねぜひあの受け止める子育てのブログから、世界一お母さんに優しい国フィンランドから学ぶ子育てで大切にしたいことっていうメールセミナー申し込みいただけますんでね、そちらもねぜひね参考にしてみてもらえたら嬉しいなと思いました。はい、というわけで、以上、新保吉也の子育てとビジネスのコーナーでした。さて番組後半ではですね、先ほども少しお話を伺いましたけれども、作本さんのね今後の展開の中に含まれていたその移動何でした、移動型移動系、移動系ビジネスのことについてねちょっと聞いてみていたいなと思うんですけれども、まずセミナーがね先ほどあるっていうふうにおっしゃってたんですけれども、はい、もう一度日程とか場所とかを詳しく、はい、お伝えいただいてもよろしいですか。はい、はい、日程がですね、8月の9日の、うん、日曜日になるんですが、はい、ウルミンですね、うるま市アゲナの方にあります、ウルミンの健康福祉センター
ウルミンですね、はい、の第一会議室の方で13時30分会場で、開演が14時からになってますね、うん、はい、はい、で14時から15時半の予定をしてまして、はい、その後あの質疑応答だとか、ね、うん、懇親会をやる予定なので、うん、ガンガン、ね、あのビジネスに興味がある方っていうのは、うん、どんどん参加してもらえば、助かります。なるほど、はい、これってイメージとしてはどんな方に来てもらいたいとかってありますか？そうですね、もう老若男女誰も問わず、今からビジネスをやりたい、もしくは、うん、極端に言えばもう学生さんでもウェルカムで、ね、ああなるほどね、はい、やっぱり学生のうちにいっぱい、うん、なんだろう、いろんな世界を見る、いろんな大人を見る、うん、いろんなビジネスを見るっていうことが後々のこの仕事をやっていくとか自分で何かを立ち上げるっていう部分で大きくね、ヒントになる部分が多いものですから、学生さんも大歓迎ですし、うん、実際に今会社とか、ね、で勤めてる方っていう方も、うん、何か副業的に始めたいとか転職を考えてるとかっていう部分で、うん、どんどん本当にこのなんだろう、自分の中 の, このどうしようかなっていうものを取り払って、まず問い合わせだか、うん、やってみたいっていうことのこの今思ってるこのソウルですね、ソウル、うん、を一番に発信してもらえば、うん、はい、タイトルが、うん、タイトル告知したらいい、タイトル気になるタイトルタイトルそうですね、タイトルがですね、うん、自由を取り戻せ、自由に働いて月収50万円稼ぐ方法っていう、自由を取り戻せすごいっすね。今何でしたっけ、今移動系ビジネスが面白い、あ、そうですね、いいですね、移動系ビジネスが熱いんですね、いいタイトルですねはい、ありがとうございますこれ誰つけたんですか？僕が作りました。やっぱり、まあ、そんな感じだろうなと思いましたけどそっかそっか、へえ。でこれにこのねセミナーに対して の, そのお問い合わせとかはどんな感じ、はい、申し込みとかってどんな風にすればいいんですか？そうですね、うん、携帯電話の方で、ね、今はちょっと準備してなかったもんですから、携帯電話の方の電話番号を言いますので、わかりました。はい、これは今言った方がいいですか？あ、もちろん、どうぞ。はい、携帯電話番号、090-7290-9690、佐久本です。はい、こちらまでですね、どんどん気になる方はですね、うん、連絡してもらえば、また番組後半の方でも一度また告知させてもらいたいと思います。あと参加費ってないですね。はい、あ、そうですね、参加費、そうですね、あ、時間言いましたっけ？あ、時間は言いました。時間は今1時半会場で2時からって言ってました。参加費はおいくらなんですか？参加費はですね、3000円で安っ、3000円でいいんですか？そうです、もう、はい、またなんか高いの売るんじゃないですか？いやいやいや、そんなの全くない。砂糖天ぷらなんか10個3000円とか商品買ってもらいましょうか、高みたいなおまあ、いやそんなのもなくですね、受講料3000円でですね、うん、銀行振込の方で行ってますので、うんうん、実際ですね、この告知のチラシをですね、はい、目につくところにも置きますし、うん、Facebook の方ですね、そうですね、もしくは服屋に直接来てもらっても、そうですね服屋で検索したら出てきますね、せっかくなんで服屋がどこにあるのかもうちょっとねちゃんと言わないとね、あれなんでね、もしあれば新雑さんのちょっと ご協力を得てですね、うん、新雑さんの Facebook の方にも上げさせてもらえたら嬉しいんですけど、ああ分かりました、はい、で僕の服屋の方ですね、うん、の、Facebook にもですね、上げようと思ってますので、うん、はい、そちらの方で、ね、服屋で検索してもらえば出てくると思います。そうですね、いやこれ面白いですよ、はい、面白いですよ。ちょっとセミナーのよ、ちょっと軽くちょっとね、せっかくなんでね、はい、どんな感じのことをやるんですか、言える範囲でああ、はい、そうですね、まあ、全部言ってもあれなんですけどね、いいんですけど、まずですね、まあ、売れる、商品にはですね、まあ、理由があると、ほう、でそういったものとかですね、あ、どういう商品を選んだ方がいいかとかってことですね。そうですね、あ、まあそうですね、どういった商品を選んだらいいかとか、うん、安く仕入れることで利益が上がるとか、うん、まあ、老舗価格
こちら63年の実績がありますので、うん、そこからのメリット、得られるメリットっていうものをねちょっと話していきたいと思います、うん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 、で商品開発の超ヒントっていう部分ですね。商品開発をですねやっていく上で大切なこと、うん、もしくはこのどういった感じで、このビジネスアイデア、商品アイデアを引っ張ってくるのかっていう部分をですねちょっとね公開したいと思います。であととにかくやってみることの大切さ、うん、メンタル的なことも話しろですね。そうですね、まあ、大事ですよねメンタルね。メンタルですね。メンタルだけですね、もう本当に残されるのはメンタルのみなんで、はい、で絶対に必要、開業に必要な道具や知識、やっぱりねゼロから始める方にはですね何を揃えていいか、何をね申請する準備していいのか、うん、道具は何を揃えるのかっていう部分っていうのを、やっぱり知識がゼロなので分からないと思います、うん、確かにそこに時間をかけるよりも聞いてもらった方が早いです、うんうんうん、はい、そういった部分だとか、あと時間と労力は徹底的に節約、知らない知識は買ってしまえ、お金を生み出すところに時間を使えというタイトルでですね、うん、締めの、ね、セミナーをやるんですけど、はい、そういった部分やっぱりこのノウハウをですね、このなんていうのできたノウハウを使うことによって時間とか労力ですね、はたまたま人脈まで節約もできるんじゃないかという、うん、人脈があるところに行けば人脈が自然と広がるんですね、うん、で知識があるところに行けば知識が広がる、うん、っていう部分で考えたときに、やっぱりそういった部分は徹底的にビジネスに集中できるように時間を節約して、ね、うん、もらいたいと考えております、うん、これあれですね、ある意味こう移動系パーラー以外の人でも役立つ内容ですよね。そうですね、うん、はい、本当そう思いますよね、はい、もうぜひぜひ来てほしいですね、店舗の経営者さんとかでも、はい、そうか、そう、僕そうさっき、ね、移動系パーラーを聞いてね、多分ねそこに当てはまらないっていうか、僕がふと思い出したのがあって、沖縄のね工事現場っていうんですかには、はい、お弁当屋さんが車で回ってくるのを見た時にびっくりしたんですよ。僕千葉に住んでる時そういうのも本当見たことなくて、お弁当屋さんが回ってくるって、はいはい、すごい、これもある意味移動系ビジネスですよね。そうですね、うん、そこに極端に言えばマッサージとかそういったのが入ればどうなんですかね。面白いですね、なんか工事現場にお昼時間、うん、移動マッサージ屋さんこれ面白いですね。面白いですね、うん、そんないろんなビジネスアイデアがね、いろんなね本当にチャンスっていうか、うん、アイデアがある、うん、出てくると思いますね。そうかそうか、いやでも楽しみにしてます僕自身、うん、あ僕も告知していいですか。あいいですよ、もしなんか出てきましたからね、はい、さっきから僕話したんですけども、ね、名刺マーケティングコンサルタントよりもこうビジネスのこうプロデュース業がちょっと主になってるんですけども、うん、まあ、この番組にも出ていただいた長谷川さん、はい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 、PR コンサルタントでですね、元マイクロソフトの広報責任者されて、うん、まあ、僕今一緒にビジネスしてるんですけども、うん、彼とコラボで講演会をすることになりました。ほう、人の前に出る、仕事をしている、あなたの人生を変える、一瞬で選ばれる秘密のスキルっていう結構長いタイトルなんですけど、まあ、人前に、まあ、メディアトレーニングっていうことで長谷川さんはずっと大企業の方とかをトレーニングしてるんですね、うん、印象でだいぶ売り上げが変わったりっていうのを全部知ってるので、うん、まあ、僕はまあ名刺をずっとやってきたので、まあ、2人こうその PR とかそういったものメインで、講演会しようかなと思ってますね、うん、8月の7日金曜日ですね、あやかりの森でやります、うん、時間は1時半から3時30分2時間ですね、で参加費は5000円となってます、はい、はい、直接私の方に連絡くれればです、今まだ席があと5席ありますね。あ、そうだ、もう聞いたのは自由を取り戻せの方は何名まで入れるんですか。15名ですね、限定15名。あ、なるほど、そっちもじゃあ早めの方がいいのかな。こっちはまだ告知し始めなのでまだ大丈夫です、ね、うん、あ、まだ大丈夫です、はい、こっちはもう、もう通常出てもすがっという間なんですけど、うん、まあ、あとあと5名は大丈夫ですね。なるほど、新達さんのビジネスは早いですから ね、まあ、ね、まあ、どちらもね限定人数ですからね、そうですね、早めにね申し込むなりね問い合わせしてね損はないですからね、ぜひねお早めにね、お申し込みお問い合わせを。でもう一回福屋のね、あ、福屋の住所じゃないや、自由を取り戻せの方のね、はいはい、それのお申し込みについてのね問い合わせ先を。では、はい、日程がですね、はい、8月9日日曜日、うん、健康福祉センターウルミン
はい、第一会議室でですね、会場が、13時30分、開演が14時から、15時半の予定です。で、お問い合わせ先が、090-7290-9690、佐久本浩一郎までよろしくお願いします。はい、あ、チラシがですね、うん、今注文してて、あ、今日来るので、はい、明日以降であれば FM 小津さんに置いときますんで。なるほど。あ、僕のやつも置いときますんで、はい、興味がある方はぜひ、はい、ぜひね。あとはね、あの直接ねお会いしたいという方はぜひね服屋の方にね行っていただいて ね、あの売っているものもね、はい、あの美味しいということですので、ぜひね、あのうるま市一の前菜でした、はいはい、ね、っていうことなのでね、うまいんすよ本当に。もうぜひぜひ。うまい。週5日ぐらい来る人いますからね。そうですね、毎日じゃないですか。ほとんどいますよ本当に。います、本当にいるんです。そうなんだ、本当にいるんです。いいですね、うん、ぜひね、じゃあね、あのお店の方にもね来ていただければ、お店でも直接ねお問い合わせいただけるでしょうし、はい、チラシの方もね、あの完成したらお店でも配ることができると思います。そうですね、で、はい、ぜひね、気になる方はですね、お店うるま市の方のねお店の方にも行っていただければなというふうに思います。というわけで本日はありがとうございました。はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい、ラジオの前の皆さんもね、ぜひね素敵な1週間をお過ごしください。お相手は受け止める子育て提唱者の辛坊よしやでした。それではまたお会いしましょう。どんどん下がる。